道人身事故ニュース速報です。2022年9月2日18時31分ごろ、東海道線の尾張一宮駅、木曽川駅で人身事故が発生した模様です。東海道線 JR 東海での人身事故は今年16件目です。現在被害者の状況などは分かっていません。なお現在運転を見合わせており、振り替え輸送を行っています。以上、鉄道人身事故ニュース速報でした。私、ゆいがお伝えいたしました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。ツイッターもやっています。フォローお願いいたします。